だが今のこっちにだって貴様がソニアをソニアは自分の意志で私になめるなよ。疲労しているとはいえ私にはアルファさあ面白かった。風のごとき軽さを。風よ集って竜巻となれ。かの者の剣となれ。さあボーゼル、おざけそう言って負けるわけにはいかない。でやっ力がみなぎってくる。俺の一撃
風よ、集って竜巻となれ。かの者に力を。かの者の剣となる。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。人間ども、待て。おっくそ、復活したアルハザードがボーゼルの手に渡ってしまうとは。なんとかしないと。ダークプリンセスの様子がおか。そうか、ボーゼルに。姉さん、リアナ、大丈夫かラーナ。レオン、どうしてラーナ姉さん大丈夫？じっとしているんだ。光。戦局を考えると、ボーゼルの魔力が戻るには、なるほど。論理的だ。あまり時間に余裕がない。わかっているさ。みんな、急いでジェシカたちを追撃するぞ。伊達や水郷で漂流兵団を率いてるわけじゃないんだ。闇の王子ボーゼルは魔剣の封印を解くためだけに帝国を利用していたのだが、すでにエグベルトはその事態を見抜いていた。ボーゼル、帝国、光の末裔の三つどもえの戦いの結果、勝利を収めたのは帝国であった。
闇